ートナイトのミュージックブロックを使って演奏を作りましょう。最初にミュージックシーケンサーを設置します。向きと長さを決めたら L アパートメントギャラリーからこの模様の床を2枚とアンビエントギャラリーからトーチを1つ置き繰り返し並べていきます。ミュージックブロックをセットしたらグリッドスナップ4か8に切り替えて枠の中に並べていきます。次は設計図を表示します。動画を止めながら作ってみてください。リピーターを使った演奏回路を作りましょう。最初にブロックを置いてボタンをつけ、リピーター、レッドストーンの順番で並べます。左にレッドストーンを10個置きます。レッドストーンの左端と真ん中から上に向かって3クリックリピーターとブロックを交互に置きます。ブロックは4個ごとに種類を変えます。回路を追加する場合は、右にレッドストーンを10個置き、右端からも3クリックリピーターとブロックを交互に置きます。ブロックの右にレッドストーンを置き、0クリックリピーターを3個置きます。リピーターの間に音ブロックを置きます。音がないところは別のブロックを置きます。音ブロックは数字の量だけクリックします。色は音ブロックの地面の種類を表しています。白は石ブロック、黄色は砂ブロック、明るい水色はガラスブロック、暗い水色は骨ブロック、明るいオレンジは木ブロック、暗いオレンジはウールブロック、明るいピンクは金ブロック、暗いピンクは氷塊ブロック、明るい緑は草ブロック、暗い緑は粘土ブロックです。楽器が少ない場合は白、黄色、明るい水色、明るいオレンジはそのままで、残りは草ブロックで代用します。最後にボタンを押すと演奏が始まります。次は設計図を表示します。動画を止めながら作ってください。マインクラフトで音ブロックが作れると自慢できます。ぜひ作ってみてください。リクエストしたい方は動画の概要欄のルールを確認しましょう。本日の担当はレバ刺しでした。チャンネル登録・高評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。